それでは本日のランクセミナールを始めていきたいと思います。よろしくお願いいたします。海外からの市場の声というより海外からの問題ですよね。やっぱりこの TS の判定通りで OK としたらやっぱり市場では受け入れられない。海外の問題を回避するためにはもう少し厳しめに見ないと海外には勝ちないなということを感じたんですよね。だからもうランクル80のフロントのアブソーバーの付け根がもぎ取れちゃったっていうのはありますよね。でこちらでいくら耐久をかけても一切問題なかったものが市場でやっぱりそれが出ちゃったんですよ。でこれはまずいということで、もうそこからやっぱり厳しめ、もっとさらに厳しめ、もっと鍛えにいかんっていうのがなんか根付いたような気がしますね。人間が乗ってれないぐらいの有毒なんですよ。だからそれをまあ人間が乗ってないんで、あの自動操縦で走らせたこともあります。で再現させたっていうのもありましたね。そのぐらいの入力のところを海外の方は走っとられるというのを認識しましたね。そう入ってきますね、すべて、ね、問題すべて入ってきますよ。客員を通して入ってきますね。そう調査したりしますね。で専門の共同実験部も連れていくということもありましたね。オーストラリアのテレコムっていう電子会社ですね。でそれ以降、まあ、トレーニングもそこでやるようになりましたね。オフロードトレーニングね、あのいろんなところあるんですが、やっぱり行きやすい、テストしやすいという面でいくとやっぱりオーストラリア、アメリカになりますね。で砂丘についてはもうオーストラリア、アメリカではないんで、これといったところが中東のドバイとかバーレンとかオマーンで砂丘テストを行うことになりますね。砂丘だけはやっぱりないんで現地行くしかないかな気がしますね。私はね1980何年だったかな、とにかく車は80です。でオーストラリアにちょっと6ヶ月ぐらい私応援に行ってまして、その時にあの本社からの依頼により80のオフロードの評価をしてくれという依頼がありまして、で私の知り合いにオフロードコースを探してくれということで探してもらったのがタランギーというところなんですよね。まあ、ランクルをやっておられる方は知らない人いないと思いますけど、そこがまあ一応私としてはランクルの聖地、オフロードの聖地じゃないのかなって気がしますね。つい最近も必ずそこはこの適合試験とか試験のたびに行くたびにそこはちゃんと評価してくるコースですよね。あのねガレバなんですよね。ガレバで下から上まで 500m ぐらいあるんですよね。で斜度はきついとこだと25度ぐらいで、ゴロ石がこう下からずっとこう下から上まであるんですが、で途中にミドルアッパーというとこからちょっとこの岩が大きくなって、岩と岩との段差も大きくなり、まあ、まさにこのヘビーコース、ランクを走るためのヘビーコースになってる、自然のコースになってますね。そうですね、そこで要するにいろいろな部品を変えたりタイヤのテストをやったりしますね。で80は PS がこう熱を持ってオイルが吹くとかね、いろいろ問題はちらちら出てきますね。オーストラリア以外はアフリカとかありますけど、やっぱりテストができる環境じゃないんですよね。治安も悪いもんですから、カメラ撮っただけでもぼっかけてくるようなところなんで、まああれは車から降りずに走ってるだけという形でしたね。とコロンビアだとか南米もあるんですが、やっぱりテストしやすい、周りの方の治安も比較的いいっていうのはやっぱアメリカとオーストラリアでしょうね。
それでは本日のランクルゼミアールは以上になります。次回もお楽しみに。